して最後に言った候補の関連なんですけれども、投票権持たない、未成年、はい、子どもまあ、将来に自分の町の将来に関わる重要なことで、まあ、関心もあるかと思うんですけれども、このあたりは、まあ、そういう子どもたちというかですね、市内の小学校中学校に通うような、未成年の人たちの、まあ、候補というのか、まあ、説明というとあれですけれども、タウンミーティング来てもらっていいじゃないですか、関心のある子どもは。わざわざこっち側から小学校中学校まで全部出向いて説明するなんてできないと、それこそ報道ですよ、そんなの。いや、これね、すぐ説明って言いますが、それ伝えるのは報道機関の責務ですよ。電波のその許認可権で、いや、電波の許可をもらってるのは何のためなんですか、そんなの。ある意味既得権というか独占企業の形で、今もうこれ電力とガスが自由化になったら、いよいよ許認可を受けて独占的に、ある意味既得権を持って仕事ができるのは、もうテレビだけになるんじゃないですか、まあ、弁護士もそうですけども、数少ない既得権弁護士とこのテレビは、まあ、そういう状況でなぜそうなってるのかといえば、弁護士もだからそうやって既得権というか許可を受けてね、免許制で仕事ができる、独占的に仕事ができるという以上は社会的にきちっと奉仕しなさいよということで、弁護士の場合にはそういう相談事業だったり国選弁護活動だったり、そういうことはやるわけですよ。まあ、テレビの役割何かって言ったら、きちっと情報を伝える役割があるわけでね、もう本当情けないなっていうかね、こんなのあってはならないと思うんですけど、コメンテーターがね、番組出てきて分かりませんとか、こんなの意味分かりませんとかいうのは、これね、そんなのギャラ払うなんて信じられないですよ、そんなの。それはテレビ局っていうのは別に税金で運営されてるわけじゃないですけども、許可受けてやってる免許制度の中でね、独占的にそれ仕事ができるわけですから、スポンサーからもらってる広告料っていうのもある意味既得権で、与えられたもんですよ。でそれでね、コメンテーターで僕仕事やってましたけど、いろんな課題、事前に前日にどういう話をするかなんていうのは、だいたいお題をもらうわけでね、そんなのお題見たらね、コメントするために一生懸命勉強するわけですよ。ところがこれ大阪都構想の話になったら、堂々とね、何も勉強せずに分かりませんということをね、コメンテーターが言うなんていうのはね、あれ大阪都構想の話題だけ何も事前に調べてないってことじゃないですか。なんだっけな、なんかの番組でももうひたすらどっかのコメンテーターが分からない分からないを何回も連発してたとかいうふうに聞いてますが、それはどうなんですかね、これ。いや、分からないって言うんだったら、タウンミーティング来るなり質問しに来るなりしてですね、分からないんじゃなくて、この部分がやっぱり分からないですね、この部分がこうやって問題じゃないですかっていうことを指摘をして、有権者の皆さんに情報提供するっていうのがメディアの役割だと思いますよ。まあ、新聞はやっと最近中身について、徐々にこう情報提供するようになってきましたけども、しかも具体的な問題点の指摘もね、新聞社独自が何か問題点の指摘をしたというよりも、野党がこういうふうな指摘をしているという表現に今どんどん変わりつつありますけどもね、テレビのコメンテーターだけが全然相も変わらず分かりませんとか、司会者も分かりませんなんて、これはね、僕は情報提供するその責務を負っているテレビ局として、そんな番組のそのあり方っていうのはおかしいと思いますけどもね。いや、そんなの分かりませんなんて、もしあれ大阪都構想以外でもいろんな情報番組で今日はこういうネタをやりますよと言った時に、じゃあ全部分かりませんと言ったら、そのコメンテーター通用するんですかね。なんで大阪都構想の話題になったら分かりませんということを通用させて、あれじゃあ全部の話題について分かりません、いやこんな問題分かりません、これをコメンテーター通用するんですかね。これはちょっと異常な状態だと思いますけどもね。分からないって言うんだったら、ここに来させたらいいじゃないですか。いくらでもこれ話すんですから、すぐそこに局あるんだから、みんな ABC だって、そんな関西テレビだって、読売だって、だからここにみんなコメンテーター呼んできてくれたら、こうやってずっと喋りますよ。それで分からないところはどこなんですかっていうことを聞いて、ツイッターでみんな一生懸命、普通の有権者の皆さんが、メディアが情報提供しないもんだから、僕に直接聞いてきてんで、僕が答えてるって。まあそれは今インターネットがあるからいいですけど、そうしたらこれだったらメディアなんて役割なくなっちゃうじゃないですか、そんなの。だからプロデューサーがだからそれで許してるっていうのは僕は信じられないですけど、分かりませんっていうのは。いや、他のニュースの時に分かりませんなんて、僕はさ、
僕もコメンテーターの仕事長くやってましたけど、分かりませんって言ったことは一言もないですからね。そんなだから事前に勉強するんですから、どんな話題であったとしても。大阪都構想の話題だけ分かりませんっていうのが今もう暗黙のなんかルールで、それ認められてしまってるのがもう不思議でならないですけどもね。だってそれ僕だってそんなのありとあらゆる話題について何でも知ってるわけじゃなくて、それはもう長い場合に1週間前から、もっとの場合には1ヶ月前からこう勉強してですよ。でそれできちっと自分の考え方をこうやって伝えていく、でこれがこういう問題点で、こういうところがこういうところを考えてもらわなきゃいけないところですよねってことを伝えるのがコメンテーターの役割なのに、分かりませんっていうのはこれありなんですかね。そんなんだったら分かる人コメンテーターに呼んだらいいじゃないですか。でしかもこの間カンテレでVTR で撮らさせてほしいって言ったから、いやもうそれだったら直接喋りますよっていう形で、今度の土曜日の高知の胸いっぱいの番組でちょっと説明させてもらいましたけども、いや分かりませんって言うんだったら、こっちだってスケジュール都合つけて行くんだからね、番組に。いや説明しに行きますよっていうのに、ね、それも拒絶してですよ。ほんで分からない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 って、これ一体テレビ局のこれ免許制ってどうなってるんですか。これひどい話ですよ。それで実際に衆議院選挙の前になったら自民党からなんか要請文を送られたからかどうなのか知りませんけども、一斉にその公開討論の番組なんか控えちゃってですね。俺はもうメディアだって、あれ役所に対して政治に対していろんな偉そうなこと言ってても、結局は自分たちの既得権守ってるだけじゃないですか。いや反論があるんだったらどうぞテレビ局の皆さん、いやだから批判してくれるのはいいんですよ、ここがおかしいとかここが問題だって。いや分からないのはこれはルール違反でしょ。私の顔見てきますよ。え？分からないのに言うことは仕事も番組に。ああそうですか、はい、MBS は文句ばっかり言うけど、ね、分からないということはあるでしょうけれども、別にコメンテーターがいや大阪都構想は説明が足りないとか分からないなんて言ってないですけどね。あそうですか、はい、MBS は、まあ、分からないというよりもトンチンカンな文句ばっかり言ってくるんでね、的外れな。いやどの部分についてでしょうか。いやそれは財政調整の話だって。財政調整おかしいなんていうことは言ってないですよ、ね。